初しぐれ、猿も富の欲しげなり。初しぐれとは初冬の雨ですね。私が住んでいるこの地域は連日雨続きでして、自分の大好きなランニングも全くできない日々が続いて、体も心もたるみ始めているピエールですが、皆様は元気にお過ごしでしょうか。本日は全国的にも有名で高級魚であるハモを元気にさばいていきたいと思います。それでは本編をどうぞ。はい、というわけで改めまして、とある料理屋料理長のピエールと申します。本日はですね、冒頭でもお話しした通り、日本料理、特に京料理の代名詞とも言われるハモをですね、さばいていきたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。その前に簡単な紹介を。このチャンネルは1年を通じて旬の魚のさばき方や刺身の作り方を解説を交えながらご紹介しています。最新情報のお見逃しがないよう、よかったらぜひチャンネル登録をお願いします。さあ、それでは元気にさばいていきましょうって言ってみたものの、実はハモあまりさばいたことがなくてちょっと自信がないんですが、でもね、やるからには言い訳しません。お見苦しい点があるかと思いますが、一生懸命さばいていきたいと思います。それで本日の流れなんですが、ハモをさばいてですね、そして次回骨切りをし、そして最終的にはですね、ハモの天ぷらだったり、あと落としですね、という料理だったりをお見せできたらいいなと思っております。さばくのはね、うなぎとかアナゴとかやったことあるので、それなりになんとかなったんですけれども、骨切りがね、やっぱりちょっとまだお見せできるほどの技術がないものでして、動画にできるのがもう少し時間かかるかもしれませんね。しばらくこそっと練習しますので、気長にお待ちいただけますと大変ありがたいです。それで先ほどお話しした天ぷらと落とし、いわゆる湯引きですね。動画は撮らなかったんですが、一応作りました。こんな感じになっております。まずこちらがハモの天ぷらですね。外はサクッとしていて、中はふんわりとした白身が絶妙に調和した一品です。これを揚げることによってハモの自然な甘みが引き立って油っぽさを感じさせない軽やかさがあるんです。塩でシンプルに味わうのがおすすめです。天つゆにくぐらせて食べる場合もあります。これはサクサクで美味しいですよ。そしてこちらがハモの落としになります。ハモの落としはですね、その上品な味わいと繊細な食感が特徴です。ポン酢や梅肉との相性も抜群で、ハモの旨味をさらに引き立てます。夏場でしたらクラッシュアイスを敷けば清涼感がより一層出てきますね。ハモ料理の中でも特に人気の高い一品になります。今ご紹介した2つの料理、これをですね、近いうちに動画に上げたいと思いますので、お楽しみにしていてください。はい。ではここでハモの下ごしらえ、一度手順を紹介したいと思います。まず一番初めですね、ハモのぬめりを取ります。ハモのぬめりは体全体に軽く塩を振って、そして揉んでからたわしでこするとよく取れます。そしてそれを流水できれいに洗い流します。その後ですね、頭を落とした部分から包丁を入れて腹を裂いて内臓を取り出します。ここは内臓が破れないように慎重に行います。そして流水を使って再びきれいに全体を洗って、そして今ちょうど映像が流れてるんですけれども、腹開きをしていきます。中骨に沿って包丁を入れていき、少しずつ丁寧に開いていきます。人によってはここで三枚おろしにする方もいます。やりながらですね、腹開き、三枚おろし、どちらがやりやすいか自分の好みでやるといいと思います。中骨から少しずつ身を剥がしていく感じですね。少しずつ包丁を入れて、なるべく身が骨の方につかないように中骨をむき出しにしていきます。
そして身から完全に剥がれたら、頭があった方から包丁を入れて中骨を取り除きます。ここまでできればもう半分終わったようなものですね。ここで少しハモについて説明いたします。ハモはですね、ウナギ目、ハモ科に属する海水魚。日本では特に関西地方で人気が高い食材です。特にですね、瀬戸内海や日本海の沿岸や深海などに多く生息しているようです。ただ、そこだけに限らず、秋田県や山形県など日本海側でも多く漁獲されているようです。寒冷な海で育ったハモは身が引き締まっているので、質の高い食材として地元で重宝されているようです。そしてですね、基本的に旬は夏になります。ちょうど梅雨の時期ですね。一般的にですね、夏の魚っていう認識があるかと思うんですけれども、実はですね、この時期、この11月、12月、冬にも水揚げがされるんです。で、夏のハモは脂が少なくてさっぱりしてるんですけども、冬のハモは脂が乗っていて、より濃厚な味わいが特徴です。なのでね、この冬に水揚げされるハモっていうのも、鍋料理なんかでも使えますし、結構人気があるんですよ。そしてこれはあまりにも有名で、皆様大半の方がご存知だと思うんですけど、ハモの最大の特徴は、冒頭でも言いましたが、多くの小骨があるということです。これがね、普通の魚であれば骨が取り除かれることが一般的なんですけれども、ハモの場合は小骨を細かく切断する骨切りという技法が使われます。これによって食べやすくなって口当たりも滑らかになります。この骨切りなんですけれども、もう非常に高い技術を要するので、職人の腕が試されるということなんですよ。そして私はこれに関してまだ未熟だということなんです。修行あるのみですね。そんなハモなんですが、私が住んでいるこの地域ではあまり馴染みがなかった魚です。逆にですね、京都なんかでは古くから料理の文化に深く根付いており、京料理に欠かせない食材だとして愛されているようです。まだ物流が発達してない頃、かつて京都では海から遠くて魚の鮮度を保つのが難しかったって言われるため、その生命力が強くて長時間生きていられるハモが好まれていたようです。このような背景からハモ料理は特に祇園祭などの伝統的な行事にも登場して、今でもその風味が多くの人々に愛されているとのことです。思わずため息ついちゃいましたが、いやー、慣れない魚をさばいたのでものすごい神経を使いました。出来栄えはそうですね、自己評価50点かな。まだまだ修行が足りません。また次回ハモチャンスがあったらさばいてみたいと思いますので、その時はまた動画を上げたいと思います。はい、それでは本日の仕込みは以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。おっす。